せっかく作ったのに。いただきます。そうよ、すぐ出られるようにね。おやすみなさい。ね。すごい雨。こりゃ今日は無事に。いいのか。じゃあもうさ、買い物をジョギングにしたらいいんじゃない？ないという潜在意識が引き寄せているのでは。アイスコーヒー飲む？飲む。お父さん、頑張って。お父さん。なんだそれは。寝た方がいいよ。でも。何が？あ、一旦落ち着こう。